田舎から来た自分にはやりたいことが何もなかった。何かに夢中になれる人が羨ましいと思った。やりたいことを見つけるために何が何でもやり続けた。失敗してやめたこともある。だからこそ見える景色がある。あなたのやりたいことは何ですか？生活を豊かにするインテリアを作りたい。バカバカしいを作り続けたい。世界中で作品作りたい。かっこいい作品を金属で作り続けたい。おいしいパンを作りたい。あなたのやりたいことは何ですか？止めるな情熱。